皆さんこんにちは。今日は桜井材木さんのイベントすごい賑わってるところにお邪魔しております。私たちウクレレ3人、本当4人なんですけど、今日は1人休みで3人やってます。スマイルと言います。よろしくお願いします。皆さんの知ってる歌もやると思うので、知ってたら一緒に歌ってください。お願いします。ちっちゃい子知ってるかな。 NHK お母さんと一緒で、歌ってる子のぼよよん行進曲を歌いたいと思います。知ってる？知ってる？知らない？じゃあ覚えてお願いいたします。皆さん楽しみながら聴いてください。1、2、3、4
りがとうございました。すいません、皆さんのね、作業やってる手が止まってしまってすいません。BGM だってな感じで聴いてください。ではちょっと次の曲はありがとうね。どうする？次は今お子様向けに歌を歌ったんで、今度はお母様向けに歌いたいと思います。皆さん知ってますか？3人組の、女性アイドルグループって言ったら思い浮かびますか？キャンディーズを歌いたいと思います。でキャンディーズは、メドレーにしたいと思います。皆さん知ってるフレーズを集めて見たので聴いてください。
しております。練習も大してしてないんですけどでも皆さん温かく聴いていただいてありがとうございます。では最後の曲になります。じゃあ最後の曲になります。これは3つの曲をマッシュアップ合わせてみました。スマイルっていう曲と、マフィーの愛のしるしとアジアの純真を混ぜ混ぜしてみました。聴いてください。作業しながら聴いてください。1、2、3、4でした。皆さんこの後も楽しんでいってください。チニーブロッサムの演奏も楽しみにしております。ありがとうございました。